は知ってました。はい、でもそんなに詳しくは知らなくて、今回あの口先女の情報みたいなの増刊1号しか出なかったやつがあるんですけど、それを読んでちょっと勉強しました。ポマード、ポマードですよ。口先女は知ってましたけど、でも今回こんなに怖くなるとは思わなかったですね。私が小学校の時ぐらいにかな、最初にそういう噂が広まった時期がありましたね、リアルタイムで。本番よーい、はい。ごめんごめん。じゃあ皆さん、くれぐれも気をつけて。さよなら。さよなら。はい、お疲れ様でした。はい、さよなら。幽霊の出てくるホラーじゃなくて、その暴力とかですね、より現実に近い出来事の怖さみたいな部分でちょっとホラーをやってみたいというふうに考えてたところがあったので、最近のホラーとは違う面白いものが作れるんじゃないかなというふうに思って具体的に考え始めたという感じですね。ちょっと待ってさん、大丈夫？ちょっと待ってね。こんにちは、佐藤ゆる子です。どうも。あれ。ふっと合間見ると台本すごい読み込んでる姿を見ること多かったですし、常にこう前を向いていく人だなっていうのは本当に感じましたね。普段はのほほんとしてるからどうなのかなと思ったら、やっぱりそこはプロで、ここぞという時に出す何かこう光だったり力みたいなものは感じたんじゃないですかね。天真爛漫な方で、くったくなくいろいろ話しかけてくれて、彼女はとっても現場を常に明るくしてたと思います。はいはいはい、カットです。優しいっす。南アイスはいけない。最後なんかこう、こういうような感じで、こう、ちょっとこれでなんか、ちょっと低くなり始めるぐらいまで。で、最後、イナバウアーで、なんか仕事で、はい、お疲れ様でした。ありがとうございます。首大好き、おい。乗りツッコミ出たよ、これ。意外とすぐできるもんなんですよね。特殊メイクスタッフの皆さんがすごく素晴らしい特殊メイクを作ってくださったので、モチベーションがそれによってすごく上がりました。最初にね、絵をもらってたんですよね、その想像図みたいな、口先女のその絵にかなり近い仕上がりになったなったなって最初は思いました。なんか気持ち悪い怖さじゃなくて、こうクールな感じがあってよかったと思います。はい。いやなんかいやいや。
とでも。うわ本当やだなんか。本当ですか。うわ本当ですか。意外な苦手なものが発見された。意外です。ミスのミキさんです。よろしくお願いします。本当にやっぱこう女優さんだとか、やっぱアクションをすごいこうされるのが上手くて、ああ自分もこう上手くなりたいなと思って一先輩として見とれてましたね。口先女っていうことでいないっていうか、まあ、見たことは少なくともないので、もう完全にその水野美紀っていう女優さんがやるものが正解でなきゃいけなかったりする分があるんで、まあ、すごい大変だったと思います。やっぱり後半の松崎と口先女のところっていうのがある意味一つね核になってる部分だったりするんで、まあ、その少年時代とこう照らし合わせるシーンがあったんですけど、まあ、そこも僕もちゃんとしっかりみっちゃんに聞いとかないと、口先女がもともとやっぱり母だったりする部分があるんで、子供の頃のシーンっていうのはどういう風に撮ったっていうのをやっぱり先に聞いとかなきゃいけないし、それを受けての僕の芝居だったりするんで、全く僕が違う子だったら全く繋がんなくなっちゃうんで、まあ、それだけじゃないにしてもすごい真面目な話をみっちゃんとはさせていただいて、うん、すごい真面目な本当に芝居熱心な方なんで、うん、話しましたね。あ、行け早く行け。はい。もう足使えねえんだもん。あんまかっこよくないけど大丈夫。でもリアルそうですね。回転した方が早い。やんでいたもん。さんざんかっこよさなんかもういらねえよ俺。妖怪でもそうですか。頑張れよ、京子。やめろ。いやー。あきれさん。ちょっと、まあ。みかちゃん。嘘の子ですよ。あ、要はただタックルしてる風にしか見えないってこと。最初ちょっと分かりました。じゃあ分かりました。バーン来て倒れて、少しそういう動きがあれば、それか、それかもしくは包丁で刺します。ダメ。はい、もう何この空気。何これ。何取って、何取ってな、勝手に取らない。はい、で最後、はい、首筋。はい、間違えた。ないよね。でも普通にさ、どうなんだ、こうやってさ、どこでもいいか刺さって、こうつけて、街の中、原宿とか歩いたら、普通に誰か、ちょっと刺さってますよって言うしないかな。ないんじゃないかな。
すみません、ホコリがついてるような感じ。カトさんはね、鳩に餌をよくやってたっていうのと、あとね、セリフを言うたんびになんか鐘が鳴ったりとか、パトカーが鳴ったりとか、なんだろう、キンコンカンコン鳴ったりとか、二人の相性が合わないのかなって何回か思ったりとか、いや冗談ですけど、でもすごいこうリラックスさせようとしてくださって、いろいろこうモノマネをしてくださったりとか、きっとあの言っていただければ言ったら多分してくれると思うんですけど、もういっぱい、もういろんなの見たら、えなりかずきくんとか、そんなこと言ったらしょうがないじゃないビートたけしさん、あとこう長州小力さんとかいっぱい、あとは福山雅治さん、アップだってなんかね、もう数えきれないほど星の数ほどモノマネをやってもらって、ずっと笑わせてもらいましたね。本当そういった意味では本当にリラックスしてできました。はい、お芝居の部分とかでも全然もう信頼できるし頼れるし頼もしかったです。加藤さんのおかげで私は頼れて、あの安心してできる部分が大きかったです。いやいや、水野さんが一番頼りになりましたよ普通だよなこれ。あ、すごい、もう恐れないと、すごい、おおおお、あ、4匹もあるかも、おスタッフの方とかね、もう10日間ぐらいもうこっちに泊まってでやってて、まあその中に参加させてもらってて、すごい良かったですね。こうやって都内だけのロケじゃなくて、もうみんなで一緒に合宿みたいな感じでやってると、やっぱり2倍3倍5倍10倍ぐらい、こう作品に対してもそうですし、スタッフの方に対してもそうですし、情がすごいそんだけ深くなりますよね。だから南会津のロケが僕はすごい良かったなと思いますけどね。感激だ、涙出た。ダメ、こういう時ペンを突くと思うとね。泣いてる。ちょっと可愛いな。じゃあちょっと行ってきますね。またね。どうもね、頑張ってね。寒いから気をつけて、風邪ひかないよ。お嬢さんたちも。ありがとう。加藤さんが腰回す。本当だ。ちょっと出番がちょっといつなんだって怒ってんだけど、俺が5分でいくら稼げるか。確かにそうですよね。すみません、本当にあなた本当先輩5分でもう、すみません、ちょっと監督に挨拶したい。監督ちょっと挨拶いいですか。僕の先輩なんですけど。ああどうもどうもどうも。あの白石って言うんですけど。ちょっと待ってくださいね。はい。ちょっと後で二人で話そうか。ああ。おはようございます。ちょっと。ミキさんちょっと挨拶ちょうど。あの先輩。初めまして。あの。なんすか。結構いい女だね。ああ。怖いです。なんか困ったことあったら言って全然目開いてない。ちょっとテレアン、シャイな。一応もう芸歴32年目だ。あ、若く見えますね。そうそうそう、服は走り着ない。そうそう、1年目のお会いください。お会いしちゃいました。おはようございます。おはようございます。先輩、すいません、失礼します。行ってきます。お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。どうもありがとうございました。お疲れ様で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 した。佐藤優子さん、すべて終了です。お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。
初フォロワーだったんですけど。あ、本当ですか。すごい本当に楽しかったです。どうもありがとうございました。なんか、あ、もう終わっちゃうんだって感じですね。やっぱあっという間だなと思って。すごいリラックスしてできたので、今回は楽しいことです。すいません、よくわかんないです。